ついに MF ゴーストのアニメ第2期が始まりとても嬉しいぜ。原作の方も MFG 最終戦で盛り上がっているみたいね。今回の放映内容がより向上して魅力ある作品に進化しているとわかるぜ。どんな部分が面白くて最高なのかしら。よし、今回は MF ゴーストセカンドアニメ10月6日放送記念最高だった要素5選だ。詳しくその部分を聞いていくから最後までしっかり教えてほしいわ。それでは早速、ゆっくりしていってね。一つ目は第13話の内容が充実していた点だぜ。レースや人間関係の様子も見ることができて勢いがあったぜ。非常に濃厚で面白かったぞ。その話の中身がどんな感じだったのか詳しく教えてよ。放映されたのが第13話前落ちる白い死神だ。前回 MF ゴースト第1期ラストは主人公片桐彼方の出走で幕を閉じたぜ。 MFG 第2戦足の子 GT の予選タイムアタックを開始したいところだったわね。その続きから彼方の壮大な物語が始まっていったのさ。彼方は愛車のトヨタ86で勢いよく走り出したんだ。尾形と相葉俊はブースからその様子を観察。やがて彼方と86は第2戦屈指の難コースに近づくんだ。そんな厳しい場所が存在したのね。そこはドライバー泣かせのスリッピートラップと呼ばれる危険地帯。富士山の火山灰が漂着して非常に滑りやすくなっているエリアなのさ。相葉から舞い落ちる白い死神と言われる異名も聞き痩せる尾形。彼はすぐに彼方に連絡し警戒するようにアドバイスしたぞ。尾形の心配する気持ちが痛いほど伝わってくるのが理解できるわ。しかし彼方はドライビングでアジェストしていくと返答。86をうまく操り滑らせて鮮やかなドリフト走行を見せていったんだ。相葉は尾形にトラクションコントロールが一体どうなっているのか質問。切っていると聞かされ彼も驚いていたのさ。彼方の運転技術でカバーしていくのが本気で凄まじいわね。ラリーストのような走りで注目フラグまで獲得した彼方。順位を9位に上げて難所を次々とクリアしていったぜ。危険な死神エリアを味方にするなんて何も言えないわ。7位に浮上しアグレッシブな姿勢で激走。でもゴール前のヒルクライムで残念ながら落ちてしまったんだ。マシンの非力さがどうしても出てしまい悲しいところよね。それでも予選タイムアタックを暫定8位で終了。尾形と相葉は彼方の結果に喜ぶ光景もしっかり描かれていたぜ。彼方と尾形、相葉の3人が見せる自然体のやりとりが結構好きだわ。その後は己を最強ではないと苦悩する石神風神の予選が開始。年齢の衰えを意識しながらも総合力で勝つと覚悟するところが熱いぜ。とても渋くてインパクトが強烈な場面を想像できそうよ。場面が変わり彼方は尾形や相葉たちと楽しく食事。3人が仲良く共に食事するところもレアで面白いわ。そして MFG 最強ドライバーと呼ばれるミハイル・ベッケンバウアーの出陣が来たぞ。無駄なく安定したフットワークでクールに攻める王者の風格が炸裂。首位の沢渡航基を意識しながらポルシェを操作していったぜ。個人的にミハイルが負けるというイメージが全く湧かないわよ。ミハイルは沢渡を超え注目フラグを出して予選首位で終了。アルバイトを終えた彼方はヒロインサイオンジレンと待ち合わせの約束。そこで第13話が終わったのさ。簡単に話したが MF ゴースト原作第56話から61話近くまで詰め込まれていたぜ。だいぶアニメの話は相当ボリュームがあったってことね。次回の第14話から MFG 第2戦決勝レースが始まるぜ。足の子 GT 本戦が過酷な環境でドライバーたちが挑む本当の戦いになるんだ。ファンたちを盛り上がらせる面白い展開になりそうね。初回から土台を作ってくれた MF ゴーストに関わるスタッフの皆様に感謝よ。2回目に話す要素は MF ゴーストの作品内で見れたマシンの CG が最高だったぜ。画面に大きく映る車たちには正直大興奮だったぞ。迫力もあり細かいところまで再現するクオリティの高さが非常に痺れたな。その話を聞いているだけでものすごく興奮してきたわ。今回の MF ゴーストアニメ第2期は車両のリアルさが徹底的に追求。まずは片桐彼方の登場するトヨタ86が第1期よりも凄みを増しているぜ。特にどんな点がそう見えるのかしら。86がスリッピートラップを全速力で攻略しようとするところからかな。スピードを上げて路面の悪い状況から勢いよく見せるアグレッシブなドリフト走行。白い死神を味方にリアを大きく振り走る赤いボディの86が鮮明に描かれていたぜ。富士山の火山灰を回せるタイヤ付近が映るのも迫力があったぞ。86のドリフトやマシンの姿をすぐに見てみたくなったわ。MF ゴースト第2期アニメの CG はフェリックスフィルムさんが担当。第1期やイニシャル D の劇場版に登場するマシンの描写も手掛けているんだ。すごい会社が手掛けているからいい仕事になるのは間違いないわね。リズミカルにコースをすごいスピードで駆け抜ける86の激走。軽いフットワークでサスペンションの柔らかさも細かく再現されているんだ。拡大されたブリッツのロゴも見れるのは非常にポイント高いぜ。ボディに横 G がかかっていく場面も個人的熱いぜ。本当にしっかり研究して作品に車両を出しているからすごいわ。86の奏でるエンジン音も今までと違う雰囲気で迫力満点。奥山博也が手掛けてチューンナップした足の子スペシャルが再現されていたな。石神風神が操作する 991J3 型ポルシェ 911GT3 回にもなかなかだぜ。
カーブを滑らかに安定感ある走りを見せる車両。後ろの角度からポルシェの曲がっていく場面もいいぞ。ポルシェが走る様も威風堂々としているイメージが浮かぶわ。そしてミハイル・ベッケンバウアーが登場するマシンにもな。彼は愛車 982J2C 型ポルシェ 718K1GTS で予選タイムアタックに挑戦。力強く無駄のない走りで王者の風格を見せつけていたぜ。最強のドライバーが乗る最高のマシンだとビリビリ伝わってくるわね。ミハイルのポルシェが見せるカメラワークも痺れるぞ。ミハイルの乗るポルシェが詳しく見れるのは嬉しすぎるわ。さらにミハイルが走る際には沢渡航機のマシンであるアルピーヌが登場。実際走っていないのに仮想の敵としてイメージされて出てきているのさ。ミハイルと沢渡の車が出てくるなんて熱い展開ね。ミハイルはタイムを計測しコースのポイントで本気を出して勝負。ポルシェが揺れながらアルピーヌを鮮やかに抜き去り圧倒していくところが見られたぞ。現実世界でも見れるレースの臨場感があり面白いわね。とにかく第一期よりもレベルアップし磨きのかかったマシンの CG 追求。MF ゴースト第13話はこの部分も魅力的だったと思うぜ。これから MFG 第2戦足の子 GT の決勝レースが始まるわね。これから他のドライバーたちが乗る車両もどう変化しているのか楽しみにしたいわ。3番目を語る要素は食事風景とキャラクターたちが見せる人間ドラマが最高だったぞ。料理の中身やキャラクターたちの食べる表情もリアル感があったぜ。食事するところは癒される大事な場面だと思うわ。MFG 第2戦足の子 GT の予選を暫定8位で終えた片桐かなた。その結果を見て尾形と相葉俊は喜び驚いていたんだ。相葉はかなたをねぎらい兄貴分として食事をおごってやると宣言。かなたは目を輝かせてとても喜んでいたんだぜ。かなたは凄腕ドライバーだけど子供のような一面があり面白いわね。相葉はかなたたちを小田原のとある有名料理店へと連れて行ったのさ。そこで出されたのが天丼と味寿司だったぜ。すごく豪華でお腹も空いてきてとても食べたくなってきたわ。お食事担当というスタッフも作品を見て行けばわかるぞ。食べ物にも力を入れていく MF ゴーストの本気度が高すぎるわよ。かなたは食事を食べていくセレントだと大絶賛。彼の可愛らしい光景も見れたのさ。かなた役担当の内田優馬さんのネイティブなセリフもうまいから最高だ。かなたが食事を楽しむところは本当にいい気分にさせてくれそうね。第一期でも白コロやホルモンなどを食べに行く場面も描かれていたぜ。確か棒お菓子を食べて嬉しそうなかなたも見れたわ。かなたはその後相葉に勧められてしらす丼を知ることになるんだ。かなたはヒロイン西園寺蓮と父親の手がかり探しに誘ったんだぜ。蓮はもちろん OK したのかしら。その通りで次回の第14話で見ることができると思うぞ。激しいレースの中で MF ゴーストの物語で見られる食事風景。これからもどんな食べ物が出てくるのか興味深いわね。それと忘れてはならないのがキャラクターたちが見せる人間ドラマだ。確かに濃厚で見逃せない部分があるわ。第13話の冒頭では西園寺一家のコミュニケーションが描写。主人公片桐かなたのレースに対して会話が豊富だったぞ。蓮の母親である真由子はかなたの身を案じてみないと拒否。父親は知識のない蓮に対して MFG レースのマシンや走行データの内容を詳しく説明。家族間のやり取りが見られたからとてもレアだぜ。なんかとても心が温まる光景も見られるから好きよ。レース後や食事で会話し交流を深めるかなたや相葉、尾形の3名。他愛もない話がキャラクターたちを魅力的に見せているぜ。かなたたちが見せる絆の強さがいい感じね。話の終了間際に見せるかなたと蓮が見せる恋愛模様。しらす丼を食べる約束をした蓮は密かにデートができると大はしゃぎしていたぜ。彼女も立派な恋する乙女で思わず応援したくなるわ。まだかなたが意識せず蓮のみ好意的な感情を抱く一方通行。純粋で眩しい彼らの関係がどう変化していくのか見ものだ。かなたと蓮たちも気になるけど他の登場人物のドラマにも注目していきたいわよ。4番目に話したい要素は原作にはないアニメオリジナルの場面が見れたことだな。アニメだけの特別な演出はレアだから必見だぜ。第一期同様にあるのが素直に嬉しいわよ。どんな部分が物語にあったのか詳しく教えてほしいわ。それは MFG レース第2戦のタイムアタックを終えた片桐かなたの回想。尾形と相葉俊は驚異的なテクニックを見せたかなたにいろいろ質問していったんだ。かなたは英国のレーシングスクールにいた師匠に教えてもらったと告白。プライベートでラリーの運転技術を教えてもらったと告げたのさ。まさかかなたの師匠って偉大なあの人かしら。前作となるイニシャル D の主人公である藤原拓海だ。今回の話では S2000 をかなたが運転する一場面。助手席にレーシングスーツを着た顔の見えない拓海がいたぜ。どんな容姿に変化したのか気になって仕方ないわよ。若い時と違い痩せて細いような感じがしたぜ。現役時代に遭遇した大事故が影響しているのかもしれないな。プライベートではかなたを連れて草原でランチする描写。ラフな格好で談笑する匠の後ろ姿が見れたんだぜ。かなたを気に入り父親のように接していたみたいだぞ。原作で見らない光景がアニメで出るのが熱すぎよ。それと MF ゴーストのオープニング映像でも目撃できたんだ。その部分も聞くと内容が気になってしまうわ。
映像ではマシンを走らせる MFG ドライバーの紹介。愛車 GTR ニスモで出走準備中の相葉俊、サイオンジレンコとナンバー7を見てデレッとしているんだ。相葉の歩抜けた顔があまり見たくないと感じたわよ。沢渡幸喜はプールで恋人のサナとバカンスのサナか。なかなかお目にかかれないプライベートシーンが貴重すぎるな。沢渡とサナのラブラブなところも正直見てみたいと感じたわ。それからはジャクソン・テイラーが表彰台で靴を脱ぐシーンもあるぜ。柳田拓也は機械を使い真剣にトレーニングしている様子。ヤシをかけると北原希も体幹を鍛える練習を兄弟で見れるぞ。まだ未登場の諸星瀬名、愛車トヨタ GR スープラ RZ の脇で腕立て伏せをしているんだ。キャラクターたちの日常風景が見られるなんてとても面白いわ。これからも MF ゴーストアニメ第2期を見続けていくぜ。意外なところでアニメオリジナルが見れるかもしれないからな。個人的に物語もより魅力的に面白く楽しめると思うわよ。引き続きオリジナルの場面をしっかり見てチェックしていくわ。最後の要素になるがズバリ MF ゴーストの物語に流れる音楽さ。第2期も心揺さぶる名曲が容赦なくガンガンかかっているぜ。レース中に流れるテンションの上がる曲、第1期以上の完成度を見せたオープニングやエンディングも最高に痺れるぜ。音楽がいいと作品に集中できて楽しくなるわ。MFG レースで片桐かなたはトヨタ86で予選タイムアタックを激走。その際にかかるユーロビートの音楽がかなりクールでかっこいいのさ。今回もユーロビート曲が健在でとても安心したわよ。この時にかかるプーラブフォーラブが見事にマッチしていたぜ。 MF ゴースト第2期第3弾でもかかっていたパワープーも熱いぜ。本当に心に響くテンションの上がるものばかりよ。そしてミハイル・ベッケンバウアーが走る際に聴くことができた楽曲、スピリット・オブ・ザ・ナイトは壮大すぎて鳥肌立つぞ。ミハイルが見せる王者の風格が漂ってきそうよね。イントロが気品もあり、威厳やプライドがにじみ出ている気がするぜ。曲のセンスがキャラクターに噛み合っているから凄まじいわ。これからの話でどんな曲が出てくるのか楽しみだな。気分を上げてくれる名曲の登場に期待しか湧かないわよ。そしてオープニング曲とエンディング曲も絶対に欠かせないぜ。前回の MF ゴースト第1期と同じアーティストがそのまま続投。 MF ゴーストの世界観をしっかり理解し歌い上げた楽曲が素晴らしいのさ。それはとても嬉しいことね。オープニングはロックミーキスミーフィーチャリングモツだぜ。芹沢優さんとモツさんが再び組んで生み出した歌だぞ。クールでアグレッシブな歌詞と芹沢さんの綺麗な歌声、モツさんの濃厚なラップが見事に融合しているのが最高すぎるんだ。最初から気分を上げさせてくれるし、二人の情熱が激しく感じられるわ。エンディング曲の方はサイドユープロデュースアムパムだ。歌い手は氷見川かねやさんが担当。ヒロインサイオンジレンが片桐かなたに対する素直な恋心を表現。しっとりと歌い上げ透明感があり、とても優しい音楽だぜ。とても安定感があって聴くと気持ちもリラックスできそうよ。MF ゴーストの作品に流れる数々の音楽が非常に最高だ。芹沢さんも北原希役で出演しているから、そこにも注目してほしいぞ。刺激的で魅力的な音楽を意識してこれからも MF ゴーストを見ていきたいわ。以上が MF ゴーストセカンドアニメ10月6日放送記念最高だった要素5000だぜ。今回の動画はこれで以上だな。この動画がいいと思えば高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは、またねー。